す。すべて売ってバラの花、簡単なずし描きは窓の下で彼女見てた。100万本のバラの花をあなたにあなたにあなたにあげる。窓から見える広場を真っ赤なバラで埋め尽くして、出会いはそれで終わり。女優は別の街へ。真っ赤なバラの海は軽やかな彼女の人生。眩しい描きはこれこな日に送ったけれどバラの